ベルギーザベンテム空港に到着しました。今回も海外ローミングでアハも使ってますけど、速度は24で、まあ困る感じではないでしょう。今10時25分、1時間遅れでザベンテム空港にブエリング航空到着しました。ブリュッセルの空港見えますでしょうか。一応こんな感じで、特に出国の審査もなく普通に出れましたね。なので市内に行くには電車に乗っていくんで、電車の方のマークに従って向かっていこうと思います。エスカレーターを降りて、もう一回ですね、マイナス1まで降りれば大丈夫みたいです。トレインステーション、わかりやすい。スペインよりわかりやすい。目の前に切符売り場がありますので、切符買って乗っていきます。まず右隅にイングリッシュがあるんで、イングリッシュ。事前に調べたやつだと、スタンダードチケットが1回券なので、スタンダードチケット選びます。乗り場所はもうエアポートっても出てるんで、今度行き先、今日はもう中央駅の方行きますので、セントラル、こちらですね、押します。そしてネクストをして OK。 これは空港に行く電車には特別な税金がかかるらしくて、それの警告の文字なんで OK をします。でシングルなんで片道、まあセカンドで十分ですよね。で今日で1枚というところで次へ押します。そうすると 10.30 ユーロと出てきました。無事にチケット購入できましたので、電車に乗っていきます。こちらですかね。特に何か入れるところないので、これかな、ここにピッとかざせば OK です。この電車でも中央駅に止まるみたいだから、反対側に来て止まってる電車に乗っていきます。ちゃんと切符買いましょうね。こうやって見回りきますんで、すごい罰金らしいです。気をつけた方がいいですね、電車に乗るより。11時20分ですね。いやー、ヨーロッパの中でもなんか近代感はあんまりない感じの駅ですね、ここは。夜来るとちょっと暗めなので治安悪そうな感じの今のところイメージですけど、待合所にちょっと不老者みたいなおじさんがいたりだとか、ゴミが床にすごい落ちてたりとかするんで、ちょっと宿まで気をつけて歩いていきたいと思います。あとブリュッセルはなんかエスカレーターとかエレベーターとかが少ないみたいで、スーツケースの人がみんな手で一生懸命階段上がってるのを見かけます。おお、やっと外出ました。気温は18度ぐらいで涼しそうですね。こちらがブリュッセルの中央駅です。特に何かあるっていう駅前でもないですけど、宿向かいます。今日は13日の金曜日で、ちょうどハマスの方がですね、世界各地で集会の方を呼びかけてるっていうことで、ちょっと今日の夜は危険そうなんで、もうこのまま出ずにホテルにこもりたいと思います。ド派手なパブかバーか分かんないですけどありますよ。今日の宿に到着しました。今日もまたマリオット系列なんですけど、ザ・ドミニカン。おわ、結構おしゃれやな。壁にはこういうおしゃれな絵が飾ってあります。
部屋はこちらですかね。今日泊まるところは429です。ベッドから、おお、キングサイズですね。すげえ。ここにはガウンがあって、こちらにはコーヒーメーカーとソファー、それに、おしゃれなラジオ、これクォーツと、こういうねスタンドライトがおしゃれですね。お風呂はハンド式で石張りで超豪華。天井には固定式のシャワーもあります。後ろにはシャワー、コンディショナー、ボディーソープもちゃんとついてる。トイレはおなじみのトイレ。低めですね、ここは割と。洗面所は大理石っぽい感じの作りに、超かっこいいシルバーのドライヤー付きの洗面所。やっぱね、ホテルついてスリッパがないとちょっとなんか嫌なのは日本人なんですかね。まあ一応バルセロナからのスリッパ持ってきたんで、それ使用していきたいと思います。スペインで買った体ゴシゴシ、これ使いたいと思うんですけど、これね、ヨーロッパ結構引っ掛けるとこないんで S 字フック持っていくと結構便利ですよ。カードキーもね、木になってましておしゃれですよ。ここ腹減ったんでちょっと飯食いに行きたいと思います。平日ですけどベルギーの夜元気ですよ。これはもうなんかでも治安悪そうな感じがプンプンするんだけど、って言ってたらもうサイレン鳴ってるしね。もうとりあえずもう腹減ったんでどっかで軽く飯食ってもホテル早く帰ります。もう普通の飲食店全部椅子閉まっちゃってたんで、タコス屋さんでトゥーゴーすることにしました。隣にコンビニみたいなドリンク買うところあるんでね、そこでビール買って部屋で食べたいと思います。ここのタコス屋さんのお兄さんすげえいい人。一生懸命サイズ聞いてくれ、123とかってね、日本語で聞いてくれたりとかして優しかった。ベルギー来て初めてのフリットとナゲット、そしてカマンベールのすっげえでっかいタコス注文しました。これチーズだけかと思ったら中ね、青唐辛子ちょっと入ってる。めっちゃうまいこれ。これこんなでかいのに、この木のフォーこうやってやればいいのかな。これどうやって食べるんだっていうサイズ。こうやって割ってみて、中なんかあるぞ。うわ、中割ってみたらナゲットだった。これ夜中の1時なんですけど、ポテトとナゲットともうチーズどだくさんのこれいただいちゃってますんで、これ大丈夫かな。これもうねちょっと重くなってきました正直。ビールだけは残さず飲みます。部屋の Wi-Fi は 9.2。今日は半日移動日でしたけど、16,986 歩の 11.25 キロでした。お疲れ様でした。今時刻は1時半ぐらい。もう寝ます。おはようございます。ベルギー2日目の朝、今日は1日観光していきたいと思います。面白い信号機発見です。こう来て、ここにストッパーかかってます。昨日夜飲み屋街だった場所ですね。さすがにちょっとやっぱり匂いますけど、日
中になれば人も静かで全然歩きやすいですけど、石畳なんでね、こういうやっぱスーツケースなんかはちょっと偉いと思います。すんげえを配った場所にションベン小僧は有名なんですけど、ションベン少女っていうのもあるんで、それをちょっと見に行こうと思います。ありました。あれっぽいですね。なんと先役の方が日本人でした。写真を撮るときもどこにでも結構やっぱ日本人いますね。ションベン少女。今日の装飾はピンク色なんですかね。あっち向いちゃってます。ブリュッセルのグランプラス市街地内、朝いい雰囲気いいですね。こっち見るとなんか塔が見えるけど、あれがグランプラスかな。10月のね、ベルギーあたりの緯度のところはもう今寒いですね。今日はパーカーの上にさらに1枚、軽いもの羽織ってますけど、それでちょうどいいぐらいかな。日中になったら上脱げばちょうどいい感じになると思うんで、服装はこんな感じでいいと思います。ちょっと大通りにやってきました。グランプラスが目の前に見えてきましたね。ちょっと行ってみたいと思います。見上げればね、こういう石造りの建物がやっぱすごいですよ。ちょっとグランプラス今日はうわーすげえ豪華。これです。金色に装飾された、すごい。人も今日はちょっと多いのかな。早朝9時半ぐらいですけど、すごい多いぞ。グランプラス一周します。こちらはベルギーの市庁舎みたいです。こちらはブリュッセルの博物館のようですね。すごい細かい作り。これはおしゃれだわ。金のサグラダ・ファミリア行ったばっかりですけど、こちらも素晴らしい作りですね。博物館。グランプラス横にあるこちらがゴディバの本店です。卒業式か何かでしょうか、イベントが行われています。グランプラス前にね、スタバありますんで、ここで朝飯食べたいと思います。ブリュッセルのスタバの店内こんな感じです。グランプラス前のスタバでアメリカーノいただきます。寒いんで。これが朝食ですね。これとアボカドのサンドイッチ。スタバのね、なんかこの蓋がちょっと違うのはまた国によって違うのは面白いですね。それではですね、ちょっとグランプラスのスタバから離れまして、フリット発祥のベルギーということで、フリットランドっていうねお店に行ってみたいと思います。それではフリット発祥のフリットランドに行ってみようかな。メニューはなんかいろいろあるけど、ソースっぽいのがたくさんあるな。ソースがマヨネーズ、ケチャップ、マスタード、バーベキューソース、アンダロース、ピタ、ブラジルカレーケチャップ、カクテル、サムライ、アメリカン、ピリピリ、ガラス、ジョフィリ、
なんかいろいろあるけど、プレーンだな。プレーンで頼んだけど結構な量来たよこれ。もう俺はソースいらないっていうノーソースでいただきます。熱々でちょっと塩効いてて美味しいなこれ。ベルギーはまあいろいろ見る限りこのグランプラス周辺にほぼほぼお店もそうですけど見るとこ固まってるんで、すごい回りやすいんじゃないかなと思います。まあ1日もあれば結構回れるでしょう。お菓子屋さんですか、パン屋さんですかね。すごいおしゃれ。こちらのお店並んでるんで調べてみたんですけど、 Google の口コミ評価1045件超えのお菓子屋さんみたいですね。パン屋さんかな、お菓子パンかな。ここでちょっとワッフル食べてみようかな。たくさんのワッフルの数々が見えます。すごいタワー。チョコタワーすごいなこれ。からのトッピング豊富なワッフルの数々。店内にもいちごなどのワッフルたくさんありますよ。うまそう。ワッフル購入しました。自分でコインをレジに入れて払う形だったら面白かった。食べるところがないんで、近くのロータリーらしきところにベンチがあったんで、こちらで食べてみたいと思います。まずはちょっとサクサクと切っていきます。昨日のタコスのお店もそうなんだけど、この形の木のフォークが多いのかな。こんな感じで切れたので、一口目いただいてみます。うわ、いちご甘っ。めっちゃうめえわこれ。ワッフル結構粘り気あって大変だったんで、もう一個フォークを持ってきました。じゃあワッフル一人でいただきます。プレーンでも全然美味しいわこれ。多分外側ちょっとカリッとしてて、中もちっとしてる。結構切るのが大変ぐらいなんだけど、意外と甘すぎずうまいよなこれ。いちご甘っ、うまっ。ちょっと寒空の中で食べるワッフルも悪くないですね。うわあ、あっという間に完食できました。美味しかった。いやー、これベルギーいる間もう一回食べたいな。ギャラリーズローヤルなんとかって書いてあるんですけど、なんか左右にお店があるっぽいんでちょっと入ってみます。右側ハーゲンダッツありました。そしてまたゴディバ。ここね、天井がすごい綺麗なんですよね。うわー、やっぱベルギーさすがチョコレートショップが本当に多い。そして小便小僧も本当に多いよ。こちらもマカロンのお店。
食事できるお店とカフェ多いですね。やっぱり左がロレックス。ロレックスもヨーロッパ来たら買えるんだろうか。まあそんなわけないよな。わお、お菓子ですかね、これは。カラフルなお店。面白い人形ありますね、あそこに。チョコレートで作られた銅像、すごいこれ。ここのショップの方みたいですね。ノイハウスの本店なのかな、ここ。ベルギーの首都ブリュッセルに本店を構えて、ベルギーチョコレートの元祖として王室とのつながりも強い御用達のチョコレートショップらしいです。だからか。隣でガイドさんが案内してるぐらい。すごいな。ちょっと入ってみよう。ノイハウスの横にピエール・マルコリーニのチョコレートのショップもあった。ここもベルギーだったんだ。なんかここポレットって面白いメガネ売ってそうだからちょっと見ていこう。変わった柄のメガネある。これとか何これ。うわ、これすごいね。これなんかレンズのカラーもすごいたくさんあって、ここ自分のオリジナル作れそう。すごい。これとか面白い形してる。これ日本じゃつけれねえな。これ恥ずかしくて。これとかもね、面白いね。似合ってますか？何やらパレードが行われています。さすが小便小僧もいますよ、ちゃんと。ベルギーのお店、なんか服もおしゃれだし、なんか小物かわいいお店多いんだよな。こことかモンチッチとか売ってる。フランスの人とかちょっとやっぱ近隣の国の人多そうですね。なんか今日は土曜日だから会社休みなんですかね。人多い気がするんだけど。今度はね、小便小僧の方ちょっと向かっていきたいと思います。今昼近くになってきたんで、そろそろテラスでお酒飲む人なんかも増えてくるんかなと思ったんですけど、気温が今13度っていうことで、さすがにちょっとまだ寒いのにお酒飲む人は少ないかなと思いますけど、俺の好きなチーズのお店見つけました。すごい種類ある。こんなの地元にあったらいいよね。ベルギーの一部交差点では横断歩道ちょっとカラフルになってて可愛いな。街の至るところにこういう風にゴミ箱あるんで、本当に助かります。ヨーロッパはゴミ捨てるところには本当に困らない。すごいゴージャス。クリスマスの装飾すげえ綺麗。やっぱヨーロッパはクリスマスシーズンに。何これ、すげえゴージャスなんだけど。ありました。
世界三大がっかりスポットの一つ、小便小僧の前にやってきました。すごい人だかりです。わーお、小便小僧の前に小便小僧やってきましたよ。左下向いて小便小僧しっこしてますね。小便小僧の前すんごい人。ちょっとここでお酒でも飲んでこうかな。コースターもいちいちおしゃれだね。これデュベルっていうビールの種類かな。これもどっかで飲んでみよう。小便小僧の前いるテラス席でちょっとビール飲んでこうかなと思います。自分が頼んだのはこのゴールデンカルロスクラシックっていう黒っぽいビールです。これいただきます。テラスでゴールデンカルロスクラシック、小便小僧方向を見ながらいただきます。ちょっと赤みのあるビールなんですけど、すごいビターな香りで芳醇なクリーミーな口当たりですごく美味しいこのビール。ビールのね器自体がこんなおしゃれなんですよ。やばいな、ベルギービール大国最高だな。ベルギーのビールアルコール度数高いの多くて、これも 8.5。 あーよかった。いやー、ビールを飲んで今度はですね雨宿りしまして、急にヨーロッパ雨降ってくることあるんで、やっぱ傘は持ち歩いた方がいいかも。今からサブロンっていう地域の、ノートルダム・デュー・サブロンだったかないう教会に向かっていく途中の通りになります。この通りはおしゃれですね。ここの交差点周りこんな感じですごい。真ん中に銅像がありまして、教会に向かう通りには商店街というかお店たくさん。おしゃれな小道を見つけたのでちょっと行ってみたいと思います。こんなとこにクリスチャン・ルブタンのお店がある。中は入りませんけど、こんなとこにもあるんですね。二重に鍵が閉まってる中。うわー、すごいシルバーのステンレスかな。美しい食器類の数々売ってる露店とかもありました。ノートルダム・デュー・サブロン教会に来ました。この中のねステンドグラスがすごい綺麗だそうなんで、一回ちょっと入ってみようかなと思います。ノートルダム・デュー・サブロン教会、素晴らしい景観。ちょっと坂のところに立ってるんで斜めってるように見えますけど、聖堂内すごい作りしてます。左サイドからはこんな感じ。ステンドグラスがもうカメラだとわからないんですけど、めちゃくちゃ美しいですよ。天井の作りも素晴らしい。こういう柱に施された石細工がすごく綺麗。両サイドのステンドグラスの作りから
正面はこんな感じです。教会入り口上にあるパイプオルガンの方向も素晴らしい。いやー、サブロン教会の美しいステンドグラスにはちょっと感動しちゃいました。ここはみんな来た方がいいと思います。路面電車もベルギーのブリュッセルには走ってるようです。今度は王立美術館の方に向かって歩きます。王立美術館方面の中庭ですかね、こちらは。すごく手入れされた庭園、美しいです。こういった風景見れるのブリュッセル素晴らしい。王立美術館に向かう途中にはこういう白い銅像があります。こちらが王立美術館ですかね。すいません、さっきのは王立美術館の手前じゃなくてエグモン宮っていうところの手前みたいでした。こちらがエグモン宮、今工事中みたいです。王立美術館の前にやってきました。真ん中の4人の像が素晴らしいですね。中段には3人の顔があるね。王立広場から最高裁判所方向の通り。ここはヨーロッパで珍しくない五差路なんですけど、下に線がないんで、これもうルールあるのかっていう感じの作りになってますね。王立広場前にやってきました。王立広場の前にやってきました。もうヨーロッパの市内、若者みんな電動スクーター乗ってますね。今ブルッセル王宮に向かってるんですけど、すごい広い通り。これあまりある道路の広さ。そして今工事中なんですかね。囲いが今日は多いな。横から見たブルッセル王宮です。ベルギーブリュッセル王宮の正面です。王宮の前にあるブリュッセル公園にやってきました。素晴らしい憩いの景観、癒されるな。ここはきっと秋になったらすごい景色だろうね。一周回ってきます。こちらはサンミッシェル大聖堂、ゴシック様式のベルギーの国立教会です。王室の結婚式や葬儀なども行われるそうです。ちょうど鐘が鳴ってます。子供が鳩に派手に餌をあげてて面白い。わあ、鳩すげえなこれ。宿近く前にある広場にやってきたんですけど、前には巨大的なショッピングセンターかな、これ近代的な。上は今はマンションの建築中っぽい感じのところです。これはきっとトランポリンイベントかなんかですよね。ああ、やっぱりそうだ、派手に飛ぶやつだこれ。回れ
回れベルギーも土曜の週末で結構な人通りが出てる、こういう中心部の通りとかもあるんですね。こちらはメトロの入り口でしょうか。なんか広場に来ましたね。こちらは何でしょう。こちらはブリュッセルの証券取引所みたいです。こんな広場になってるんですね。なんか目の前に緑が鮮やかな綺麗なアイリッシュパブがある。今4時半ぐらいですけど、ちょっと早めの行動で夜飯食いに行きたいと思います。到着しました。こちらですね。フィンデシエクルさんっていうのかな。入ってみよう。ゴールドの色してるからあんますっきりしてるのかなと思ったら、これも結構まろやかでビターな感じの味がする。ちょっとソーセージに植えてたんでソーセージちょっと頼んでみました。でもでけえな、これ手のひらサイズぐらいあるぞ。これ下のマッシュポテト、うさぎの肉のシチュー、ここの名物頼みました。それにしてもこの付け合わせのポテトすげえ量、これで腹膨れちゃうわ。これじゃあうさぎの肉からいただいてみようと思います。お肉がフォークで切れるぐらいホロホロで、口に入れると溶ける感じの食感でめっちゃうまいよ。これポテトと食べなくてポテトなくなんないかな。一緒についてきたパンねつけてこれ食べてみたいと思います。ソーセージカットするとなんかこんな感じです。ソーセージにビール合うぞこれ。これ羊の肉のソーセージじゃないかな。全然くどくない。美味しかった。いやーもう最悪。今のお店ノーカードだって。ちょっと今からお金下ろしになんか地下鉄の駅に行ってお金下ろしてこいって言うんでちょっと行ってきます。いやー教えてもらった ATM に向かったらキャッシュがなくなってるみたいでお金下ろせなかったんで違う銀行を探してるのも30分以上かかっちゃった。疲れたー。こちらのデリリウムテキーラっていうお店でデリリアムビレッジっていうのかな、ドラフトビールの種類たくさんあったんで入ってみました。爆音の中ビール飲んでます。これはトラッペホワイト 6.90 ユーロのやついただきました。
このお店はビールメーターっていうのが有名で、10種類のビールの飲み比べができる。この辺り一帯はデリリウムビレッジって言って、全部同系列のお店みたいだな。一旦宿に帰ってきました。休憩したんで、ちょっとまた夜のブリュッセル市内の飲み屋街に向かっていきたいと思います。やっぱりね、夜のグランプラスを見なきゃってことで、先にちょっと夜のグランプラスを覗いてからまたちょっと飲食店入りたいと思うんですけど、やっぱりね、ベルギー市内も雰囲気がいいのはやっぱ夜ですよ。こういう途中のビルの上にあるこういうランプだったりとかね、そういうのが雰囲気すごいいいんで。夜のグランプラスやってきました。すごいな、やっぱりここは夜だなって思ったんですけど、やっぱり夜だな。360度ずーっと金と白の石細工にライトアップされて、今日は卒業式が行われていたのか、ここで学生たちが卒業式やってました。これがブリュッセル市庁舎ですね。少し行くとずーっとてっぺんには金色に輝く馬に乗った銅像、そして一周してくるとこんな感じ。あちらにある10種類の色とりどりのビールが名物です。コピーチケット緑色のビール、フローレスファクタースいただきます。じゃあライムのビールいただきます。うまそう。うわー、すげえ。これライムの香りしっかり、すげえうまいよ。これどんだけでも飲めちゃう。このライムのビールね、ライトの下見たらこんな綺麗なんですよ。お次はデリリウムトリメントいただきました。爆音ですけどね、ちょっとごめんなさいね。今ね、夜の10時ぐらいなんですけど、まあ賑わって、やっぱりサッカーもなんかあって試合が盛り上がってたんで、お店もすんげえ盛り上がってます。ベルギー来てビールうまいんだ。最高。いやー、ビールならこちらの左側の入り口のビールが豊富なデリリウムサンビレッジに来てください。2回も来ちゃった。美味しかった。つまみがねえから、もうちょっとここでシェレオンさんかな、入ってみようかな。ムール貝のアヒージョみたいな感じの味のやつ来ました。オマールエビのビスクスープですね。いただきます。オマールエビのスープからいただきます。うわ、すげえ香り。
Un poquito. Ah, un poquito. Solamente 5. Scusi. Scusi, grazie. Grazie la patatina. オマールエビのスープめちゃめちゃうまみ強いわこれ。あ、これあげます。パンにさっきのムール貝のオリーブオイルつけていただきます。 Hay una pasta que viene con mejillón. Muchas gracias. いやー、シェレオンさんのビスク特に美味しかったです。ごちそうさまでした。コカ・コーラはファンタオレンジがすげえ人気だった気がする。コーラもバニラフレーバーとチェリーフレーバーってある。面白いな入浴。こちらはレモンファンタ、カシスファンタ、エキゾチックって書いてあるぞこれ。なんだこれ。今日は23,814、距離は 16.36 キロ。ブリュッセルの2日目無事に終了しました。お疲れ様でした。おはようございます。ブリュッセル3日目の朝です。今日ね夕方からドイツに移動していくんですけど、 DB って言って高速鉄道ですね、ドイツの方に乗って、フランクフルトまで移動の方したいと思いますけど、その前にちょっと今日ホテルチェックアウトが12時なんで、その前にちょっと朝食の方ですね、ブリュッセルの市内にちょっと食べに行こうと思います。宿のねすぐ横断歩道を渡ったところにちょうどいいコーヒーショップがあったんで、こちらで食事していきたいと思います。アトリエビレッジの意外にすごいパン、ハンバーガーみたいなのパンがすごいたくさんあります、このお店。ハンバーガー風のポテサラの中身のやつ来ました。それとアメリカーノですね、 3.5 ユーロでいただきました。エスプレッソを注文しました。さっきのポテサラ入ったバーガー、すごいパンがすごい美味しかった。ごまがすごいたくさん2種類入ってる。エスプレッソいただきます。効くね。いやー、朝のこちらのカフェ癒されました。美味しかったです。ごちそうさまでした。12時チェックアウトギリギリで宿出ました。今から中央駅の方じゃなくて南駅の方ですね、向かっていきます。中央駅の目の前にはヒルトンホテルがあって、今現在12時近くですけど、中央駅は人もまばらですね。そんなに観光客いないな。無事にチケット購入できましたので、電車に乗って南駅の方へ向かっていきます。構内は結構スペース広いんでゆとり持って歩けるんですけど、スーツケースの人は階段しかないので結構大変な場所ですね。ここはこういう感じでベビーカー抱きかかえてる人もいます。Google で調べると6番線ということなので、ずーっと中央駅の奥に来ると6番線のホーム見つけました。こちらですね。この電車に乗って南駅に向かいます。
それでは乗り込んでいきます。足元こんな空いてるから、ちょっと電車に乗るときは気をつけようね。客室内は2列2列のシートですね。動き出しました。電車乗るときはこういう通路側に座る人が多いんですけど、通路側に荷物を置くと置き引きされる可能性がすごい高いんで、窓際じゃなくて通路側に座ることをお勧めします。ただ自分で必ず荷物持ってるなら大丈夫ですけどね。南駅までは5分もかからないぐらいなんで、景色っていう景色もそんなないんですけど、割と近代的なこういうビルもあるんですね。駅前にはホテルがあるのかな。南駅はヨーロッパ各地に出ていく国際鉄道がたくさん止まる駅なんで、駅はセントラル駅より広いんじゃないかな。南駅到着しましたね。到着しましたね。扉が開きました。南駅に到着。こっから今日はドイツ鉄道の DB っていう電車に乗り換えてフランクフルトの方に行くんですけど、一旦駅を降りて食事の方してから今日は DB の方乗ってフランクフルト向かいます。さすが国際路線の南駅ですね。すごい人がたくさんいます。ヨーロッパ各地に行ける路線ばっかりなんで、こちらがチケット売り場。でも一旦外出ますんでね。南駅をちょっと外出て気になるお店が1軒あるんで、そちらでちょっと軽く飲んでからドイツの方向かいたいと思います。南駅は治安が悪いって結構有名なんで、ここからはちょっと気を引き締めていきたいと思います。南駅の5番出口周りはこんな感じになってます。意外と近代的なビルばっかだったな。南駅からちょっと歩いてますけど、柄悪いんでしょうか。そこら中でガラスが割れたところが多いですね。車だったりとか店舗の窓のガラスだったり、結構あれなんで、夜はちょっと怖そうな地域ですね。南駅から10分ぐらい歩いてポルト・デ・ハルっていう歴史資料館ですねに到着しました。こちらの歴史博物館前にあるラかな、ビストロっていうお店に行ってみたいと思います。じゃあこちらですね、入っていきます。おしゃれな装飾。ヨーロッパ寒いんで、こういうホットヒーターみたいなのも店内に結構ありますね。ビストロさんの店内こんな感じ。2階超おしゃれ。まだ昼なんで落ち着いて入れたんで本当に良かった。まずはお疲れ生のグリムベルゲンっていうのかな、これグリムバーゲンっていうのかな、ブロンドの方いただきました。ベルギー来てちょっとすっきりしたビール飲んだ初めてで、ムール貝食べるからか多分手拭きをいただきましたね。ムール貝とワイン、ホワイトワインですね、ガーリックの煮込みきました。これとラザニアですね、いただきます。ムール貝、ガーリック効いてて美味しい。
まっ。こういうオレンジっぽいのと白っぽいのがあるのなんでなんだろう。うまっ。ラザニア切ってね、スプーンでいただきます。おー、美味しそう。何これ。うま。このラザニアめっちゃうめえわ。トマトスライス巨大に入ってる。ソースあっさりしてて美味しいね。ヨーロッパ来てやっぱりフルーツと野菜がすっごい美味しいよね。見た目結構濃く見えるんだけど、意外とあっさりしてて食べれるなこれ。このスープがねめっちゃうまいんだよこれ。ガーリックと玉ねぎとセロリとホワイトワインかな。なんだろうこれ、もうとにかくうまいわ。ムール貝とラザニア死にそうになって完食しました。すいません、付け合わせで出てきたムール貝の付け合わせで出てきたフリットは無理でした。いやー、ここのビストロさんのムール貝はほんと美味しかった。今んとこ世界一だわ。ごちそうさまでした。ブリュッセルの南駅にもう一度戻ってきました。いやー、寒いな。次の出発時刻までちょっと駅の構内で待ちたいと思います。トイレもなんと改札があります。こっちでチケット買って1ユーロトイレ使えます。手を乾燥する機械も1ユーロ払えばベリーホットです。南駅のスタバでちょっと休憩していきます。いやー、もうちょっと早めに着いたんで、もうちょっと待ちくたびれたんですけど、やっと電光掲示板にフランクフルト行きの電車の掲示板が出ました。 ICE の7番ホームかな。ここに乗ってきます。4時25分。こちらの DB っていう電車に乗ってフランクフルトに向かいます。まだ出発前なんでね、ちょっと入り口は開いてませんけど、ここの車両2って書いてあるんで、ここが2等客室かなと思います。10分前になってやっとオープンしました。それでは乗り込んでいきます。南駅を出発しました。帝国通り4時25分です。あるとこは指定席みたいで、点灯してないところが自由席みたいね。前座席の人が先に降りてったんで、無点灯の自由席に無事移動できました。よかった。遠くに風車と原子力発電所らしき筒が見えます。
ケルンという駅に到着しました。今で半分ぐらいかな。ケルンっていう駅を出発しました。もうすぐね、ちょっとライン川とか見えてくると思うんで、ちょっとこのまま撮り続けます。ライン川見えました。広いね。フランクフルト駅に到着しました。無事にフランクフルトに到着しました。今回のブリュッセル編はここまで。明日からは、ドイツフランクフルトちょっと観光していきます。おー、すげえ天井の駅。これ一度来てみたかったフランクフルトのこの中央駅、すげえ景観だな。やっぱり約3時間の旅でフランクフルトに到着しました。今の時間は19時37分ですね。こちらのブリュッセルからの電車を乗ってきました。トムのグルメ旅は一人旅専門チャンネル。少しでも参考になったという方、グッドボタン、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。